橘、そろそろ腹ん中に隠してるもん見せろ。あんたはなぜこの俺に近づいてきた？その理由は何なんだ？いいでしょう。ですがその前に、あなたはこのカムロ町という町を何と見ますか？カムロ町？さあな、質問の意味がわかんねえ。私はね、キリュウさん、この町は堂島組をはじめとする東城会の餌場であると見ています。一晩中ネオンに彩られたこの町に集まる人や金、そこからあふれる甘い汁は全て東城会の極道たちに吸い上げられる。何が言いてんだ？東城会が力で光り輝かせるこの町に、私は風穴を開ける人間です。こんな風にね。私は自分の力がこの先どこまで東城会に迫れるか試してみたい。